こんにちは。5月2日金曜日、午後の FX フラッシュです。Forex TV ジャパンの高畑がお送りします。平日のこの時間は、今日一日の東京マーケットの値動きと、為替の今後の動向を見解く上で、材料となるトピックについて解説します。それではまず、今日の東京市場の主要通貨の値動きからです。今日の東京市場、午前はドルが強含んでいましたが、午後になると一転して弱含んでいるようです。また、日経平均株価が前日比約300円高で5場を終了していることを受けて、円売りの流れとなっています。ドル円相場はドルが弱含み、円が売られているため揉み合っており、104円60銭前後で推移しています。ドルの頭は重いようです。またユーロドルは午後にドルが弱含んだため 1.5481 ドルまでユーロが買われました。しかし午後2時過ぎから再びユーロ売りドル買いとなり、行ってこいの値動きです。その他の主要通貨ペアはご覧のレンジで動いています。今夜の雇用統計を控えてか、全体的に薄商いとなっており、各通貨ペア、狭いレンジ内で動いています。揉み合い、または行ってこいの値動きとなっています。今日は日本時間今夜9時半に発表が予定されている注目のアメリカの4月雇用統計について解説します。まず雇用統計の中の非農業部門雇用者数については、前回は8万人でしたが、今回は7万5千人程度のマイナスが予想されています。そして失業率については、前回は 5.1% でしたが、今回は 0.1% 悪化の5.2% が予想されています。こちらのグラフをご覧ください。こちらは2004年からの非農業部門雇用者数の推移です。これを見ると2005年の終わりから2006年初めをピークとして低下傾向が続いていることがよくわかります。特にこの数ヶ月は前月比でマイナスになる結果が多く、雇用統計にもアメリカの景気減速感がはっきりと影響していることがわかります。続いて失業率のグラフをご覧ください。失業率も2007年初めをボトムにして、徐々に上昇していることがよくわかります。雇用統計は遅効指数の一つなので、景気の実態に対してやや遅れて反応しやすい傾向があります。現在落ち込んでいる真っ只中なので、まだ改善を示す可能性は乏しいですが、事前予想とぶれることもよくあります。今夜の発表には注目しておきましょう。以上、午後の FX フラッシュをあります。この後 PM テクニカル分析は夕方6時頃よりお送りします。